はい、フィリピンから有本圭です。フィリピンね、今回で2回目なんですね。1回目は2年前に、やっぱりその時も森木さんに連れてきてもらったんですよね。で、そこはオーロラっていう場所、コブラリーフっていうところで主にサーフィンしたんですけど、まあ、そこ結構ハードな波で僕は結構やられちゃったんですよね。まあ、巻かれてリーシュ切れてなんていうこともあったりして、かなりハードな波です。その時ね、他小川幸雄っていうプロサーファーも来てたんですけど、彼が言ってたのはミニチョープ、なんかね、分かる気がするんですよね。あのチョープの、ちょっとレギュラー版、あそこまでこうスケールのでかい波ではないんですけど、結構な波でした。で、今回ね、ラヌーサベイ、やってきたんですけど、まあ、波ね、めちゃくちゃいいですね。もうメローなんですよね。ババックバンガローっていうところに泊まってるんですけど、そこの目の前はロングボードの波、もうメローな波なんですよね。で、このババックバンガローから、右奥にパドルしていくと、リーフブレイクありまして、そこもまあメローなんですけどパワーがあって、ショートボードでも十分、遊べる波なんですね。で、波もいいですし、もうとにかく人がいない、もうガラガラです。全くいないです。なかなかね、もう今世界探してもなかなかこういう場所って、少なくなってきてるんで、すごく貴重なんじゃないかなと思いますね。ただまあ泊まるところがね、あのサーフキャンプなんで、結構綺麗好きの方とかはちょっと難しいかもしれないです。結構原始時代の生活全然俺できちゃうよみたいな人はね、すごくいいと思いますね。僕なんか結構落ち着いて寝れちゃうんですね。なんか下手したらバリにいる時より体調いいかもしれないです。夜もね、もう8時9時にはもうパコッと寝ちゃいますし、5時ぐらいにさっと起きて、で波見て、波があったらサーフィンするみたいな、そんな生活ですね。もう本当に今回もう最高の旅です。連れてきてくれた森木さん、本当にありがとうございます。またぜひ、連れてってください。ついてきます。ラヌーサベイ最高。ほら、あそこレギュラーめっちゃいい。さあ、サーフィンですよ、サーフィン。いや、どうですかこの波、素晴らしいですよ。わー、さあ、セットバンバン入り始めました。頭ぐらい来てますかね。いい波です。インサイドでもこうやって時々こうやって来ますね。こういうのを僕 GoPro 撮りながらこういうのを撮ってます、ね。まあ、走行してるうちにね、こうやってちょっとずつ波入ってきますよね。ローカルのサーフね。ほら、うまいっしょ。うぃどうだった？ラヌーサの初めてのラヌーサ。さあ、ラスイッチ取りましょう。上がろうぜ。ほら、来だした来だした。あれ、これキクさんじゃない？キクさんじゃない？これ。
Yeah. I know it, yeah. No, no, no. 初めてのラヌーサどうだった？ファンだね。え？ファンウェーブね。いっぱいファンウェーブあるね。いや。いい波でした。じゃあ、あれしましょうか。キクさん。明けましておめでとうやろうのこれで、うん、ねえ、じゃあ俺が新年明けましてって言うから一緒におめでとうございますね、うん、俺がおめでとうございます、うん、そう一緒にね、うん、はい、新年明けましておめでとうございますおめ、はい、Make back back bungalow ya、yeah? Back bungalow Yeah, yeah. Sarigel Dilsa Yeah Yeah Like theSurfers heaven. Surfers heaven. Surfers paradise. Yeah, surfers paradise. Yeah, it's true. だぜー。暑っ。ちょっと前飛んできた。おえ。さあ、というわけで今宵もシシック食いながらビリヤードやったり、あのビール飲んだりイチコ飲んだりしながら、今宵も更けていくということで、この辺でお別れしたいと思います。フィリピンから有本圭です。もう飲みますね。カイ君、眠いの？さあ、クォーターファイナル始まりました。あ、ヤヌスにやられる。ほら、ビクやビクや。トゥジュトゥジュ。手順だろ、どう考えてもオーケーチャンピオンミサマンチャンピオン Thank you very muchフィリピンから有本圭です。動画ですか？